はい、皆さんこんにちは。本日もですね、チップスメーカー、元幸さんに、来ていただいております。それでは早速ご紹介させていただきます。元幸石川さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、でまあ今回ですね、ちょっとまあ何をっていうわけではないんですけど、こちらに置かせていただいている商品、まあこちらをですね、ちょっと石川さんに、まあ順番にっていうわけではないですけれども、はい、ちょっとご紹介していただければなと、思っております。もともとうちもチップソーメーカーなんですけども、はい、まあ切るっていうところに関しまして、まあいろいろ商品をですね、あのラインナップ広げてましてですね、セーバーソーブレード、割り切れ、こっちと結構聞かれてる方多そうですよね。結構使っていただいてる方多いと思うんですけど、ね、もっと厚いものを切りたいよとか、ね、結構種類あるんですね。意外と実は種類があってですね、多いっすよね。ステンレス切りたいよとかですね、はい、あとは木材プラス樹脂系のもの、あとは釘が入ってる材、あの木材とかですね、はいはいはい、はい、あとは解体とか、うん、リフォームの時に使ってもらうような、そういったものも、あるんですか。そうですね、もう多種材用という万能刃ですね。へー、はい、こういったものもあったり、はい、中鉄管用、中鉄管用、これ刃先にダイヤがついてるんですね、こちらが。へー、はい、こういったものも今増やして、うんうん、はい、なんでまあこれで対応できない材料とかですね、うんうん、はい、あのこれじゃ切り切れない厚みの材料とかあった場合でも、うん、他のメーカーさんに行かないでいただいて、うん、元幸でもありますんで、まずは元幸さんのもの で, そうです、ね、はい、考えていただいてということですね。もうライバルが多数いらっしゃいます、うんうん、はい、ぜひ元幸でお願いします。こちら新製品、うん、まあ、名付けて白鋼、白鋼木工用のチップソーですね、うんうん、はい、でまあ、あのここ最近ですね、はい、今までもうちあのあったんです、木工用の刃っていうのは、はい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 、ただ、まあ、価格帯も割と安くてですね、はい、で、まあ、切れ味もそこそこ、うん、でよくあのもっと切れるのないのかっていう声が多数あってですね、うん、まあ、その悔しい思いをしてたんです、はい、まあ、最近あのM 社さんとかですねH 社さんとか、あの素晴らしい、はい、よく切れる刃物を今作ってるんですね。海系のやつ、海系の、海系の、はい、海の生き物、もう言ってしまえばサメ肌と、サメ肌と黒いシャチっていうのがあるんですね。まあ、あれも、まあ、価格帯もいい値段するんですけど、うんうん、やっぱりそれだけあってあのよく切れると、うんうん、僕も切りました。あ、とても性能がいいですね、はい、よく切れるなと、うん、切れ味いいなと思ってですね、はい、まああのまあ、全国的にもあのうちの営業マンから、うん、あのよく切れるチップ木工用のチップソーを出してくれという要望があってですね、うん、で、はいはい、ようやく今年発売したと。あ、今年発売されたの。今年、はい、はい、まあ、徐々にこう売れ始めてですね、うんうん、まあ、正直今正直欠品中です。あ、すごい、そんな好評を全国的にかなり好評いただいてまして、はい、すごい欠品するぐらいあの、うん、売れ、まあ、言ったら売れてると、うんうんうん、はい、まあ、他社さんと比較してどうだっていうところは、はい、あんまり言いにくい部分ではあるんですけど。そうですね、これあの皆さん見れちゃうんで。そうですね、はい、まあ一度ね、はい、あのお試しいただきたいなっていう、うんうん、はい、なんか特徴あるんですか、これ具体的な。これですね、あの1、2、3、4、5、ここに違う、なんかここに一つでっかい平刃を入れてるんですよ。要はチップソーっていうのは木工は特にそうですけど、左右にこう刃が分かれてるんですね。だけど5個に1個だけ平刃が入ってるんですよ、うん、っていうのは切っていくと切り子がこう挟まるんですね、はいはいはい、その切り子をかき出してやる刃が1本入れてあるんですよ。それがバーッの名前の由来。いや、ちょっとそれは名前は名前なんだ。白鋼のこういう感じ。あ、そうですね、かけ爪のようななるほど、それが白鋼のゆえんだったんですね。なはずです。見解は人それぞれですからね。そうですね。へえ。でこれ表面こう触っていただいたら分かると思うんですけど、はいはいはい、こうザラザラというか、そうですね、なんかあの何ですか、特殊なウェーブ加工というかですね、はい、トルネード加工ってあの社内では呼んでるんですけど、はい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 、これはもう要は摩擦を軽減する作用があると。はい、
なんかこれちょっと近づけないと分かんないです。近づいて、はい、あの本当ウェーブってやつですね。ウェーブですね、はい、これがあのちゃんと一つ一つやっぱ模様になってるんで、はい、手触りもやっぱ全然違いますし、切り子をですね、こう吹き飛ばしていってくれるんですよ。はい、あ、じゃあこう溝の役割をしてるっていう。そうですね、はい。外にこう運んで切り子を運んでくれるという。はい、やっぱその切り子を出すっていうのが、あくまでどうやって排出するかっていうのが結構大きな、そうですね、あれなんですか、ポイントなんですね、はい。やっぱりそこを切っていくと、そこに挟まっていくものが異物になってしまうので、はい、そこがない状態でずっとこう切っていけると。ああ、はい、なるほど。じゃあやっぱこの薬効はそこまでやっぱこう。ね、考えられて作られてるんですね。やっぱりね、そうですね、はい、で最後ではそのコンクリート用の切断ですね、はい、うん、コンクリートカッター、はい、これダイヤですね。そうですね、うんうん、まあ、セグメントこう割れてるタイプのものと、はい、このウェーブ状に全部こうつながってるタイプ、うん、はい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 、で展開してまして、うん、まあ、よく見ていただくと分かるんですけど、この取り付け口がですね、うん、X ロック、はい、こちらもそうですね。そうですね。はい、見てもらってください。はい。ですね。はい、それでは石川さんありがとうございます。ありがとうございます。はい、それではですね、こちらの白子、好評発売中、売り切れ続出。はい、こちらの別に何もね、案件ではないですけどね。お金もらってるわけじゃないんですけど、はい、もうぜひこちらのちょっと白子よろしく。お願いいたします。お願いいたします。はい、します、それですね、今回元行石川さんに、ご協力いただきました。石川さん、本日はどうもありがとうございます。ありがとうございました。